アメリカンフットボール。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。それに魅了された友が、巨漢が、悪漢が集まり奮闘し、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界が生まれようとしています。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここに再現されようとしています。もしかするとここから世界は劇的に動き変わるのかもしれません。皆様こんにちは、道楽やり茶です。令和5年12月10日、場所は九州福岡水前寺球技場にて、第35回九州社会人アメリカンフットボール秋季王座決定戦プランボールがまもなく行われます。試合開始、交通状況の事情がありまして当初より変更入りまして、試合開始13時30分キックオフ予定に変わっております。本日の熊本水前寺球技場は快晴に恵まれました。雲一つありません。気温も非常に高く、むしろ観戦には非常に好ましい状況となりました。ザイアにありますフットボールですが、しかし地元に多くの方々に愛されておりまして、本日のこの決定戦においても多くの方々にご来場いただいております。その観客の中対戦する形になりましたのが、地元にあります福岡、失礼しました、熊本マーベリックス対九州筑紫地方を中心に活躍しております CA コルベツの一戦となります。両チーム試合前のウォームアップを終わりまして、試合に先立って現在両チームゴールポストに布陣しております。これよりオープニングセレモニーが行われます。両チームのご紹介をさせていただきます。まず本日はホームチームという形になっておりますのが、昨年度覇者でもありまして、またリーグ戦も1位でこの場に通過してまいりました熊本マーベリックスです。近年 X リーグ、トップリーグ層で活躍していた選手、 X2 で活躍した選手や関西関東大学一部で活躍した選手を多く招き入れることに成功し、九州社会人において一等地抜けた形になっております。その力をまさに誇示戦とする形で今シーズンも1位通過し、この優勝決定戦に挑んでまいりました。さあその実力をこの場でも地元で発揮することかなうでしょうか。これに対しますのが反対側に陣取りました CA コルベツです。先ほども申し上げました通り、九州でも北部にあります筑紫地方を中心に活躍しております九州社会人リーグであり、その気象激しい地域のその特徴を分かる非常にアグレッシブなチームではあります。九州地方特有、なかなか人員集まりづらいという状況の中、リーグ戦は3位通過という形になりましたが、しかし見事順位決定戦勝ち上がりまして、この地に赴きました。昨シーズン同様、同じく下克上を果たしての進出です。さあ一気にそのままこの時期を逆転しまして、その地位を見せつける形になるでしょうか。その CA コルベッツの入場となります。九州北部地方にありまして、しかしその名前をとどろかせております CA コルベッツ、昨シーズン同様3位からの下克上進出です。一気にそのままこのまま大どんげん連勝を決めることになるでしょうか。 CA コルベッツ、さあ軽やかなゲームミュージックにつられまして、早速と入場しました CA コルベッツ。対しましてそれを迎えつつのが
リーグ戦王者としてこの地に赴いております熊本マーベリックスです。南九州にありまして、この九州社会人リーグを現在席巻しております熊本マーベリックス、その勢いのままこのフランディーボールも制することになるでしょうか。熊本マーベリックス、からも大きな拍手が舞い降りております。地元の期待一心集めております。熊本マーベリックスの入場でした。これより国歌斉唱に移ります。見事な国歌斉唱ありがとうございました。本日の試合を司ります審判団がフィールドの中に入りました。審判団、両チーム首脳陣招き入れまして、これよりコイントスに入ります。ただいまにフィールドの中央ではコイントスが行われます。コイントスでは主に先攻と後攻をどちらを取るか、また陣地をどちらを背にして攻撃をするか、この2点が決められます。コイントスを行う
コイントスに勝ったチームに選択権。令和5年12月10日、場所は福岡水前寺球技場にて、第35回九州社会人王者決定戦プランボールがまもなく行います。これより試合開始前のコイントスが行われます。本日は来賓招き入れまして、その方に、記念としてコイントスを行っていただきます。コイントスをしていただきますのは橋口県議会議員様です。橋口様、コイントスありがとうございました。ぜひ盛大な拍手を持ってお送りください。さあ、そのコイントスによって選択を得ましたら熊本マーベリックスです。CA コーベックス2キックオフ、熊本マーベリックスリターンで試合が始まります。この試合は1クォーター12分の静止形式で行います。両チーム試合前の檄を飛ばしまして、これより試合開始に移ります。まず CA コルベツのキックオフで試合開始となります。キックオフを務めますのは CA コルベツ17番の小倉。これに対し熊本モバイリックスリターナーを2枚配置しております。リターナーに配置しておりますのは10番と27番の模様です。10番は押谷、27番は浦。さあ、熊本リターンに入った。右サイドライン、サイドラインをつくような形でリターナー27番自陣35ヤード付近を確保しております。この位置から熊本マーベリックスの攻撃と変わります。ここでホイッスルが鳴っています。さあ、まずは熊本マーベリックスの攻撃となります。ボールオン自陣33ヤードの位置から熊本マーベリックスファーストダウン10。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行います。まずは熊本の攻撃、攻撃の回数は4回で10ヤード前進しますと攻撃権は更新されます。まず10ヤードを取るか、あるいは奥深く
にあります得点エリアエンドゾーンを目指すか、まずその最初のプレー注目しましょう。ここで簡単ではありますが、アメリカンフットボールの観戦に関するアメリカンフットボールのルールをご説明させていただきます。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行います。攻撃は4回あり、その回数をダウンと表現します。表現としてはファーストダウン、セカンドダウン、サードダウン、フォースダウンと、その回数に応じダウンを呼称させていただきます。この4回の攻撃権で10ヤード前進しますと攻撃権はリセットされ1回目に戻ります。言い換えますと、この4回の攻撃権の間に継続を狙うか、奥深くにある得点エリアエンドゾーンを目指します。その選択を果たしてどこで行うか、あるいはそのまま継続しじじじと進むか、それはさまざまチームの事情、そしてそのチームの特徴が生きるところでもあります。ディフェンスはこれを何とか防がんとし、オフェンスはそのディフェンスを破綻せんと攻め上げます。この攻防に注目しながらこの競技をご覧ください。さあ、時計に関する調整が終わった模様です。これより試合再開になります。ボールオンはまず攻撃権を得ております。熊本マーベリックスの攻撃という形で始まります。ボールオン熊本自陣33ヤードから熊本マーベリックスファーストダウン10。1回目の攻撃に移ります。攻撃権更新、必要距離は10ヤード。さあ、まずランプレーに入りました。後方にいましたランニングバックにハンドを打ちまして中央を突きます。ランニングバック7番、これに応えまして約6ヤードから7ヤードのゲインに変えております。ボールを持った選手が倒れた地点までが攻撃の前進距離となります。従いまして6ヤード獲得という形になります。見事その最初のランを託されましたランニングバック7番の大黒、大阪教育大学出身。これにより熊本の攻撃権更新、必要距離は4ヤードに変わりましてのセカンドダウン点になります。熊本マーベリックスセカンドダウン4。パス不成功。今度は熊本、オフェンスが開始点より後方より一度だけできる前パスを敢行しました。相手の裏を突くようにそのパスを83番に投じましたが、このパスが浮きましてパス不成功になっています。前パスは失敗ですとボールは元の位置に戻され、次の攻撃に変わります。従いまして熊本マーベリックスサードダウン、3回目の攻撃に入ります。ボールオンは自陣40ヤードから熊本マーベリックスサードダウン4。さあ、この4ヤード突破なるでしょうか。パス不成功。ナイスパスカバー。この状況、一気にパスによって突破図らんというところでしたが、熊本マーベリックスのこのパスプレーをディフェンス見事にカバーし、パス不成功に変わっております。従いまして攻撃権変わりまして、熊本マーベリックスフォースダウン、最後の攻撃権に変わります。さあ、この最後の攻撃権、残り1回の状況で熊本はどのようなプレーを選択するでしょうか。ボールオン自陣40ヤードからフォースダウン4。熊本フォーメーションを変えます。パントフォーメーションを取りました。パントはキックによる攻撃放棄です。これにより攻撃を放棄しますが、しかしキック力により陣地挽回図ります。パンターは2番が配置されました。さあ、コルベツリターンに入った。これを熊本見事なカバーによりましてリターンを阻止しておりますが、しかし攻撃権はコルベツに移りまして、コルベツ自陣35ヤードからの攻撃に変わります。しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。審判団からフィールド上に黄色いウエスが投げ込まれますと反則発生を意味します。この反則はディフェンス側コルベッツにありました。この反則により5ヤードのバット速を受ける形になります。残り距離4ヤードでしたので、結果的にはトータル10ヤード、熊本進んだ形になり攻撃権更新となりました。熊本マーベリックスファーストダウン獲得です。失礼しました。反則は非常に大きな反則だった模様で15ヤードの罰則となりました。結果的にはしかし攻撃権更新となっています。熊本
ボールオンは相手陣45ヤードからの攻撃に変わります。さあ位置大きく有利な形になりましての攻撃権継続です。熊本マーベリックスファーストダウンテン。パス不成功。クォーターバックの5番ここでロングパス、右奥走り込んだ83番にロングパスを投じましたがわずかにオーバースロー、レシーバーキャッチできませんでした。パス不成功となりましてセカンドダウンに変わります。失礼しました、ターゲットは87番だった模様です。さあしかし有利な位置にあります熊本マーベリックス、ボールオン相手陣45ヤードからセカンドダウンテン。さあ今度は走り込んできたワイドレシーバーにジェットモーションスイープを展開しました。オフェンスチームはバックスが1人だけ横ないし後方に動きながらプレーをすることが許されています。これをモーションと言います。このルールを使いましてワイドレシーバー10番にスピードによって右オープンを使わせました。結果的に約4ヤードから5ヤードのゲインに変えております。見事その期待に応えましたのはワイドレシーバー10番の、押谷、関西学院大学出身のプレイヤーです。さあサーダウン6の状況です。熊本マーベリックス、ナイスダウン、ファーストダウン。ここでトラブル発生しておりました。ボールがジャックルしまして一旦ボールは落ちましたがクォーターバック5番見事カバーしランニングバック26番にハンドオフ。これで26番が中央切り込みまして攻撃権更新です。熊本マーベリックスファーストダウン。素晴らしいリカバリーしたクォーターバック5番は素晴らしいクォーターバックは5番の吉村です。そしてこれをリカバリーしたのは26番の国広でした。国広は地元熊本大学出身のプレイヤーです。さあこれにより相手陣32ヤードからの熊本マーベリックスファーストダウンテン。さあ今度はクォーターバック自ら行った。先ほどの好プレーでしたジェットモーションスイープを裏としましてクォーターバックフェイクから中央キープを展開しました。相手タックルをかき分けるように約3ヤードのゲインとしています。見事な力強いランを決めましたがクォーターバック5番の吉村、大阪教育大学出身、そしてかつて X1 スーパーにあります富士通フロンティアーズにおいて活躍しておりましたクォーターバックです。熊本マーベリックスセカンドダウン7、ボールオンは相手陣30ヤード。パス不成功。ここで一気にエンドゾーンを狙いました。浮かせたパスを左奥に投げ込みレシーバーに取らせようとしましたがこれはディフェンスギリギリのカバーをしましてパス不成功に変えております。このワイドレシーバーとディフェンスバックの攻防にも注目ください。さあ熊本なんとかこのチャンスを生かしたい。そして CA コルベツはなんとかこれを阻止したい。ボールオンは熊本相手陣の30ヤードからのサーダウン7。ナイスディフェンス。ここで熊本オプションプレーを展開しました。クォーターバックが持つかランニングバックの線に託すかの選択プレーでランニングバックに投げ渡し左オープンのランプを展開しようとしましたがこのランプレーを CA コルベッツ42番見事に対応しまして阻止しております。42番は渡辺、素晴らしいタックルでした。さあ熊本これによりましてフォースダウンに変わります。ボールオンは相手陣29ヤードからのフォースダウン6。熊本ここはパントフォーメーションを取ります。
ナイスパン。ここでパンター2番絶妙にコントロールされました。対空時間とコースを取りましてボールをコルベッツ陣3ヤード付近でとどめ、この位置で攻守交代に通しました。攻撃権はこの位置で変わります。攻撃権は CA コルベッツに変わりました。しかし見事なパントにより相手を押し返す形になっております。素晴らしいパントを決めましたのは熊本マーベリックス2番の久保田、東海大学出身。さあ攻撃が変わりましたが、コルベッツ非常に厳しい位置、ボールオンは自陣3ヤードからのファーストアンテン。さあまずランプレーから入りました。熊本のディフェンス陣が殺到する中、キャリア24番、そのタックル外し右オープン展開を図りましたが、しかしノーゲインとなっています。ですが見事粘りのあるランを見せました。24番は久野、かつて福岡サンズで活躍しておりましたランニングバックです。ラブアメフト様、そうですね、吉村選手の派手なプレーを楽しんでというメッセージ通り、非常にダイナミックなオフェンスを展開しておりました。それに対してコルベッツ素晴らしいディフェンスを披露しております。さあ攻撃の見せるでしょうか。コルベッツセカンダウンテン、ここは熊本ディフェンスが見せます。再びランプレーによって展開しようとしましたが、これを熊本0番が見事なチャージしまして、このランを阻止しております。素晴らしい切り上がりを見せまして、タックルしましたのは熊本マブリックス0番の吉田、広島大学出身。マッチョニさんはメッセージありがとうございます。できる限りこの熱戦を伝えたいと私も奮闘させていただきます。さあコルベッツサーダウン8の状況、さあ三度のランプレー、今度はドロープレー、ナイスラン、ファーストラン。ここでコルベッツ再びランニングバック24番の久野に託しました。今度はパスに見せかけたランプレー、ドロープレーです。裏をつくような形で中央切れ込みまして、見事攻撃権更新としました。 CA コルベッツファーストラン。さあまずはこの陣地を若干ですが押し返しました CA コルベッツ。ボールオンは自陣16ヤードからのファーストアンテン。さあランプレーどこまで行くか。しかしこれは熊本ナイスディフェンスです。この久野のランプレーにより状況打開を図らんという CA コルベッツですが、ここにディフェンス陣が殺到、最終熊本53番が仕留めまして1ヤードのロスにとどめております。CA コルベッツセカンドオンライン。これもコルベッツナイスディフェンス。今度はキャリアを10番に変え、コルベッツランプレーに出ましたが、これを熊本81番が見事にタックルしまして阻止しております。素晴らしいタックルを決めたのは熊本マーベリックス81番の加藤、佐賀大学出身のプレイヤー。九州学生リーグで活躍している選手もここでその妙技を見せております。 CA コルベッツサーダウンライン。パス成功。ここで左に展開したワイドレシーバー7番に向けてパスを投じましたが、熊本33番のカバー厚くパス成功に変わっております。見事なパスカバーをしましたのは、熊本マーベリックス33番の岡田、日本大学出身。CA コルベッツフォースダウン9、パントフォーメーションを取ります。ここでトラブル発生。このパントリターナーに届く前にそのカバーにありました熊本の1番に当たりました。ここで一旦熊本がボールを触れたことによりまして、ボールはフリーボール、どちらが抑えてもいい状況に変わりました。
結果その時に CA コルベツが抑えましたので、結果的にコルベツが攻撃権を再獲得した形になっております。従いまして CA コルベツ自陣38ヤードからファーストダウン点に変わります。さあ思わぬ形ですが攻撃権更新になりました CA コルベツ。このチャンス生かせるでしょうか。ファーストダウン点さあ右にトス、ランニングバックに走り込ませるようにトスを投げ、そのスピードに乗りまして右オープンに24番突破を図りました。スピードに乗りまして約3ヤードのゲインとしています。キャリア24番は久野です。現在 X のスーパーにありますお隣福岡サンズ、その黎明期におりまして活躍しておりました久野がその見学を披露しております。さあ今度はクォーターバック自ら来ました。パスを投じんのしましたがプレッシャー殺到し急遽ランプレーに変えました。スクランブルです。この緊急発進の素晴らしい判断によりまして約3ヤードから4ヤードのゲインに変えています。クォーターバック12番は中原、素晴らしい判断でした。シエコルベッツサダンスイーボールオンは自陣45ヤード。ここでランプレーによりこの3ヤード突破を図らんと CA コルベツキャリア24番に託しましたが、これを熊本37番見事なソロタックルで阻止しております。フォースダウンに変わります。見事なタックルを披露しましたのは熊本マーベックス37番の畔川、駒沢大学出身のプレイヤーです。 CA コルベツフォースダウン残り1ヤード、ここはパントフォーメーションを取ります。このバントは絶妙な位置に落とされまして、ボールは、熊本陣10ヤード付近で外へ出ました。この位置で攻守交代となります。シエコルベツ結果的に得点を奪う形には至りませんでしたが、陣地を大きく押し返す形に成功しております。アメリカンフットボールは陣地そのものは勝敗には全く関係がありません。以後ご制度と違いまして陣地の面積は全く勝敗には関係ありません。アメリカンフットボールは点取りゲームです。点が重要です。しかし陣地はミスが発生した場合に失点得点になる可能性をそのまま示唆しております。陣地はその強弱優劣を表すバロメーターとしてご覧ください。さあ攻撃権変わりました熊本、しかしボールオンは自陣9ヤードからのファーストアンテン。さあまずはランプレー、何枠にハンドオフし右オープンを使いました。スピードによって7番密集点を切り裂くように約5ヤードのゲインとしています。キャリア7番は大黒、大阪教育大学出身、かつて X2 の大阪ガススカンクスが優勝した時のエースランニングバックです。熊本マーベリックスセカンドダウン5、ボールオンは自陣14ヤード。さあ再び中央へのランプレー、レシーバーをモーションしましてそのジャミングをつくように中央のランプレーを展開しました。キャリアは26番、しかしこれはコルベツのディフェンス陣も殺到しておりノーゲインとなっております。サードに変わります。キャリア24番は国広でした、熊本大学出身。熊本マーベリックスサードン5、ファースト、ナイスゲーム。
ワイドレシーバー83番左に展開してフラットパスをキャッチ、ディフェンスは殺到しましたがそのタックルを外しまして攻撃権更新です。熊本マーベリックスパーサー、見事なキャッチアンドラン決めましたが熊本マーベリックス83番の吉村、東京工業大学出身のプレイヤーです。ここで第1クォーター終了です。第1クォーター終わりまして熊本マーベリックス0点 CA コルベッツ0点、優勝決定戦にふさわしい非常に拮抗した展開で現在推移しております。攻守方向を変わりましてこれより第2クォーターに移ります。